僕何してる人見えます？勧誘ですか？勧誘、いやいや勧誘じゃないじゃん。まあそう見えるわな。ヘルトあ、じゃあヘルト、元気です。はい、こんばんは。今日の企画なんですけど、はい、ホストとナンパ PK 対決ということで、はい、もうこれね収録をもう終わったやつのオープニングを今撮ってるんですけれども、おやしろくん TV っていう、うん、まあ、ホストのチャンネルがありまして、コラボの動画になります、うん、でまあ今まで元気ジャパンでさ、こうナンパ対決とかさ、いろいろしてきたけれども、うん、まあホストと実際戦ってみたいよねっていう話で、そうなんだ、まあ、言ったら女性の扱いのプロみたいな感じじゃん、はい、ホストって。でそこと、まあ、ナンパ対決したら、まあ、まあ、ナンパ師として勝てるのかなみたいなところをね、はい、検証してきた感じですよね。ヘルト元気です。セミヤです。ユリです。リカです。はい。今日は、ホストチームと、はい、ナンパ PK 対決です。今回はそのナンパ PK ということで、1人につき1人ナンパしていって、どっちが、ポイント取れるのかっていう感じですね。ホテルは10ポイントですね。ホテルは10ポイント交換1ポイントということでやっていきましょう。 Just do it! Just do it! はい、ということで一発目元気でいきたいと思います。ちょっと待って、ちょっと歩きながら探します。ちょっと選球しすぎかもしれないですね、元気さん。行きます、行きます。あ、すいません、すいません、あの、すいません、ちょっとだけ1個いいですか？いいですか？ちょっと終わった。終了。終了。そんなに選びそれ。ポン目ボールにも当てれませんでしたね、ボールにも。いやーちょっと厳しいな。もろいます。ベンチに。これで最悪。こんな感じです。なかなか厳しいですよ。次は誰ホストチームの？いいえ、ユーリ頼むよ、そこは。それ俺2回目か。仲間割れしてないですか？いきなりホストチーム。意気込み的にはどうですか？いや、不安しかないですね。私は意気込んでたの。全然余裕でしょみたいな話してたからな。ホストに来そうな層がいないんですよ。あ、なるほど。ビビってんのかユリは。一般層が多いんで、ちょっとまた考え直さないといけないなと。仲間割れ。いやー、選んでるね、やっぱり。歩くのが遅い人で、あ、でも、立ち止まって携帯いじってる人とか。でも、人にはいっぱい会ってるからね。普段ナンパしてないのに、その元気が言ってるのと同じこと言ってるのはすごいな。連絡先交換できそうなふっからな女の人、さあどこにいるんだろう。ふっからそうな、ゆるい感じがいいな。お姉さん、今お時間ありますか？え、よかったらちょっと見てほしいな。ねえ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 、いや行かないでって。マジかよ、次が怖い。うわいやいや、マジかよ。いや、みんなやばいよ、やばいよ。いやなるほど。いや、ユーリさん戻ってきました。選手、ちょっといけそうかなと思ったんだけどな。まあ今のところ0対0ね。0対0しかー。 PK ってあんま外すことないんだね。そうね、元気決めてもらわないと。よし、じゃあ行くよ。行きます。すいません、すいません、あのこっちにやばいって、やばいって、やばい。あ、あれです。嵐のこと好きですか？知らないですか？足わかんない。あのダンス、ジャニーズの嵐なんですけど、今ちょっと簡単なインタビューしてて1分だけ。やばいって、やばいって、やばいって。何、2人組でもダメか？
そう、ちょっとやばいよ、やばいぞこの試合、動画的にやばいよこれ。大丈夫、それだけやばいよ。なんですか、ゲームスタイルさん。ちょっとね、調子悪いっすね。やっぱ天気が暗いからみんな選手低いから。そういうことじゃないと思うけど。晴れてるけどな、まだ。いやもう本物見せていきますよ。おー、上げた、上げた、上げてきた。いいですね。ということで、さーて、ミキヤさん、はい、そうですね、どうです、多分これ上から見るのと下から見るの結構違うと思うんですけど、全然違いますね。異様な光景だな、でもこれ。いや変だな。子供も笑って、はいはい、子供笑って子供に受けばいいです。木の後ろにいる2人にちょっと話しかけたいんですけど、ちょっと見えないですよね。どうなん、いいんじゃないですか。ちょっと見てて、そこかなと思って。じゃあ行きます。面白いですね、あそこ行くの。行きます。おはようございます。はい、別にあれですね、いいですか、ちょっとある質問しても。今は何をしてるんですか。喋ってる。僕何してる人見えます。勧誘ですか。勧誘、いやいや、勧誘じゃない。まあそう見えるわな。いや全然。一緒に世界を救う仕事をしてて、僕、はい、あのアベンジャーズってところで働いてるんですけど、僕、はい、そこでなんかたまに呼ばれていくんですけど、はい、やっぱなんかもう東京来て思ったのが、家賃とかすごい高いなと思って。トークがすごいトークしてんじゃん。家賃の話になる。めちゃくちゃトークしてる。これいつ LINE 聞くんだ。いつ LINE 聞くんだこれ。ここら辺ではたまに来る感じですよ。その時なんか甘えんのとかなんかあったら、なんか教えてほしいです。僕いつもいるんで。さすがさい、その時は。またいつか気が向いたら。本当ですか。 LINE 聞いてもいいですか。ちょっとダメだ。それダメ。うわ、めちゃくちゃ惜しかったけど、こう粘ったけどって感じですね。お疲れ様です。粘りました。お疲れ様です。変な人しか言われない。これも対決だったんですけど、ちょっと応援しちゃいました。いや、やっぱでも難易度高いですね、めちゃめちゃ。いやー、もう俺最後か、次。じゃあ元気ラスト。やべー、マジ。これ決めないともう。いやー、ちょっと今までで結構一番プレッシャーやな。これはそう、決めないとちょっと。よし、やるか。うわ、なんかいけなそうなイメージしちゃう。ダメだ。やっぱ緊張しますね。やっぱこれ最後の一本なんで。いや、このね、声かけるのは全然いいんだけど、失敗のイメージしかわからないんだよな。やばい。行きます。行きますよ。あ、すいません。すいません。これキモかったら言ってください。キモいって言ってほしいんですけど、綺麗だなと思って声かけたんだけど、キモいですか。え？無理。今何してるんですか。彼氏？あ、じゃあ急がなきゃいけないね。じゃあ俺も早口で。彼氏早かった。終わった。あ、マジ。タバコ吸ってる、マジ。どこ。じゃあ急ごう。これ取れたらすごいよ。彼氏待ちの女の電話番号。タバコ吸ってるんですよね。じゃあ彼氏とも全然仲良くするんで、友達になりませんか。なんで。じゃあ LINE だけもらって帰って。なんで。彼氏いるからだよ。了解です。最後の相手が悪すぎたね。ちょっと うちの暴走の出番が来ましたよ。本物見せますよ、本物を。これ、もうここで逆にだって吉田さん決めたら、うん、めっちゃかっこいい。さすが。企画倒させるわけにいかない。おお、ありがたい。なんか持ってる。なんか持ってる。小道具準備してる。いや、したことないですよ。生まれた時から出てたから。すげえな。まあ、寄ってくるかな。カリスマだ。落ち込んでますね。お疲れ様です。
ひびえこの戦いなかなかね、両者ともに1点も入らないっていう。うわホテル行ったら10点ルールって何やったの調子こきすぎて舐めてました。行きますか。行きましょう。あのキャンパスは何ですか。あれが…なんか用意してたあれが何か違う。ちぎれたなんじゃない。ちょっと秘密兵器。お、なんか見てますよ。なんかやってます。なんかやってます。何ですか。なんか書いてある。僕はぼちぼち有名賞のホストなんですけど、今日だけオプション込みで無料です。うわ、なるほど。そっか、こっちから声かけなければ何人でもいいんだよね。すごいよ。こっちから声かけてないんで。そう、何人でも無限にいけると。このルールの穴をついた。これは素晴らしい作戦かもしれない。代表がここまでやってくれるのすごい。いい確かに。そうだよ、代表だよ。そうだよ、プライド捨ててやってくれてますから。あのあそこの女の子2人がね、ちょっとワンチャン見てるんですよ。結構見てるけど、近づいてる。これちょっとなかなか楽しくなってきましたね。お、待って。あ、してる。私アルテミス今通ってる。アルテミスやってんのかい。アテスカってくるかーい。まずいですけど。アテスミちゃんとはレイヤくん。レイヤー、レイヤー。今日どうしてもね、寝るともになんないと帰れません、ね、寝るとも寝るともになっていただけますか。爆弾になんないですか。爆弾、これ言われてる。やっぱそう、あるんだ。やっぱそういう爆弾って言うんだ。ポストルールが最低だ。ポストルールがあるんだ。最低な会長だ。僕がルールなんて大丈夫です。はい、大丈夫でございます。ちょっとメルトモにメルトモに立っていただいてもどうでしょうか。OK、ありがとう。OK、すごい。決まった。ポスト的にはダメだけど。ポスト的にはもう爆弾って言った。はい、これ罰金100万です。罰金100万です。だから罰金100万なんだ。じゃあこれからもよろしくお願いします。ぜひレイアのことをお願いします。ありがとうございます。はい、ということで、お疲れ様です。お疲れ様です。最後、さすがですね。もういや、無理でしょ、あれ。決めていただいたんで、最後。いやまあなんか、あり負けたんですけど、まあ、ありがとうですか。1-0 かな、1-0っていうことで。まあでも今回こちらのチャンネルだけじゃなくて、はい、コラボということで、こっちでは、接客対決です。接客対決。だまあ言ったらアウェイなんですけど、そうこっちで負けちゃダメなんですよ。負けちゃったから俺が負けちゃったから接客で勝つつもりで。どうです。アウェイの方で勝つのも。アウェイで勝ちに行こう。そうね。いや今日はありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、コラボの動画とチャンネルに関しては概要欄に載せてるんで、はい、そちらからぜひ飛んでいただいて、はい、って感じですかね。そうですね。はい、今日はありがとうございました。ありがとうございました。おー、チャンネル。チャンネル。登録してほしいよ。欲しいよ。ハバナアイスで。イエーイ。ないじゃん。